こんにちは、日本酒王子様です。本日は飲食店でいただいたお酒ですね、蒼天坊ジャンゲ、超辛口純米生詰原酒を紹介したいと思います。スペックです。原材料がですね、米と米麹ですね。それから、精米倍が 65%、 アルコール度数が17度ですね。で、日本酒度はプラス15目標値ということなんですけれども、まあ辛いということですね。一応、お酒のお供は突き出しに出してもらったおでんとお刺身の盛り合わせです。飲んだ感想なんですけれども、こちらはですね、まず香りがほとんどなかったですね。香りを感じるということはあまりないですね。で、味わいなんですけれども、めちゃくちゃ濃いですね。米です。果てしなく米ですね、濃くてですね、で、米の味の中にですね、なんていうんですかね、こうちょっと形容しがたいんですけれども、まあ辛口って歌ってますしね、その辛みですよね、下に感じるようなその刺激とか、ひりつくような感じとかと、かと思えばちょっとこう甘みとはまたちょっと違うのかもしれないんですけどね、こう米の柔らかさみたいなのを感じて、ちょっと言葉にできなくて申し訳ないんですけれども、でも日本酒特有のって言ってしまえばそんな感じかもしれないですね。日本酒特有のあの濃い感じです。ただ変な癖はないですね。嫌な癖はないので飲みやすいと思いますね。うまみっていう言葉がすごいぴったりかと思いますね。美味しかったです。とても酸味はほとんど感じなかったですね。酸味はないっていうとあれですけどね、感じなかったですね。そうですね、一杯目ですね、その日の一杯目ということで、ちょっとこう新潟のお店なんですけどね、新潟に鳴らそうということでですね、散々この前に酒蔵に行ってですね、試飲してきたんで慣れてるっちゃ慣れてるんですけども、一応もう一回切り替えということでですね、辛口でスタートしました。蒼天坊はね、本当はこれもね見に行きたかったんですけど、スペックと飲んだ感想の話はそれくらいで、蒼天坊の酒蔵さんも行きたかったんですけど、ちょっと距離があったのと、あとそもそも見学の受付がしてないっぽいんですよね。で、今回この映像を撮ったのがこちらの鈴村さんですね。新潟市の古町というところにあります。とても良いお店です。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。